ノーステップで打っていきますが、セカンドゴロ、中川倒れてワンアウトです。サイド回転しながらという変化球ですが、ここは変化球にバットが回りました。今日初めての三振、佐々木朗希、今シーズン108個目の三振です。フォークボールですね、この辺りに来てればまだチャンスあるのかなというふうに思いましたね。頓宮の当たりはセカンドゴロ、変化球、そしてから3試合すべてでヒットを放っています。ただここは163キロのストレートにバットが回りました。ここはノーステップで打っていきますが三振、佐々木朗希は5つ目でどう打っていくか。三塁への当たり、安田はうまくさばきました。ただここは変化球振らされました。点数もらってね、ちょっとリラックスした状態で。そしてこのスライダー、変化球で空振りの三振、見球はどうか。フルカウント、変化球落としてきました。落とした、2桁10個目、早くも今日も2桁に乗せました。ストレートズバッときた、161キロ、連続三振。ただここは落とされました。今シーズン最多に並ぶ12個目の三振を奪いました。こういうスタンスですよね。ここも落としました、13個目の三振、今シーズン最多奪三振になりました佐々木朗希です。好調アピールしていますが、ここはショートゴロ、選手なんかもいたんですけどね。そうなんですか。ただここはムードメーカーリングヒッターの頓宮ですが、2球目打っていってキャッチャーフライ、佐藤追っていきます。キャッチをしっかりこうキープしたまま投球をさせているというところですが、セカンドキャプテン中村のホームで軽快な守備を見せました中村です。という形で1年間こうローテンションを守りながら夏場を乗り切って、どんな感じになるかというところですね。ここはサード前の当たり、